総監督もされる驚異の腹黒娘、その腹黒さで嘘発見記載も脅かしてしまうのか、新世代アイドル小宮山遥か。はい、お願いします。後手一発ギャグはお手の物、いつどんな時でも滑り知らずの天才ギャグマシーン中西千織。今回の AKB 代表解説員は高橋純さんです。よろしくお願いします。お願いします。こちよりの反応がすごい気になります。やっぱりちょっとデリケートなとこがあるから、うん、ちよりがちょっと泣かないか心配ですね。怖い怖い。 AKB ビンゴでも絡むことが多い2人、両者が考えてきた質問がこちら。なんか気になる単語とかあれば。いやでもやっぱり2番は本当に、なんかみんなもちよりに配慮してるところだから。なるほど。待って怖い。そうだ、メーカー気になってんのここ。コミ、うん、2番は、いや、してたらやばいけど、してそうだよ。いやもう怖いよ。してそう。してそうですよ。怖い怖いよ。いい戦いになると思います。やだ、もうチョイさんとかやだ。結構精神的に来る問題多いですね。そう、なんか2人ともすごい心配。それでは両者に意気込みを聞いてみましょう。コミ、AKB ビンゴさんに出させてもらうようになってから、なんでかチョイさんとの絡みが多くて。多いね。嫌じゃないんですけど、嬉しくもない。攻撃早い。男装で2人で、あの、なんか2人でデートするみたいなあったんですけど、ね、私その後家で見たんです。でチョリオは眼中にないって知ったんです。そうか、俺ら初めて知ったのね。みたいな、絶対気があると思ってたら眼中にないとか言いながらめっちゃくっついてきたから超怖えなと思って、もう今日はそれをもっと暴いてやろうと思う。あるや因縁が。まずは先手小宮山。はい、さあ何番からいくんでしょうか。早くも火花散る対決、はい、最初の一手は5番から来ました。お願いします。島崎遥と仲良くしている自分がイケてると思っている。いいえ。さあ針は、ね、いきなりグー行きましたけど、さあどうでしょう。島崎さんいると絶対パルルさんおはようございます、あ今日も服かわいいですねみたいな言うし。そんな言い方じゃないよ。チオリってでも割といつも顔明るめなんですけど、うん、やっぱりすっぴんの時だと結構まだメイク前だからちょっとすごいブスッとしてて、でそしたらパルルさんが来たんですよ。そしたら前髪飛び出るピン外して、おはようございます、キラ。いやいや、まあ、先輩ですからちゃんとそういうところは挨拶しなくちゃ。でも他の先輩は違う。そうそう、先輩は違う。島崎さんとかパルルさんとか小地春さんとか高見菜さんとか、まあ、超選抜って言われるメンバーさんにはやっぱすげえ、いやすっげえ可愛いっすね。めっちゃ褒めるんですよ。褒めるけど褒められたことないもんね。いや本当にすごい可愛いですみたいな。さあということで先手で小宮山1本取りましたけどもね。続く中西、腹黒と呼ばれる小宮山にこの言って4番。はい、ちょっと気になるんですよね。これ絶対そうだと思う。めっちゃ心臓ドクドク言ってる。やり返しがすごいですね。やり返してやる。お願いします。先輩と仲良くしたいと言っているが、正直先輩よりスタッフさんに気に入られたい。しびれるね。いいえ、スタッフさんの方が好きだ。AKB ビンゴでこう終わるじゃないですか、うん、一回終わってお疲れ様ですって言ってみんな大体こうはけるじゃないですか、うん、でパッとコミちゃん見たら、うん、スタッフさんと話してたのを見たんです私。でその時いつもの、もうあのっていうかな、ねその笑顔で帰ろうとした時の顔がありがとうございます。これ怖いけど中西の顔がありきや。そんな無細工な顔じゃない。もうよく見かけますね。顎をこう顎しか見えない。やれやれやれ。挑戦罰の方たちも本当にもう高みなさん。お前中西と一緒やんか。お前中西と一緒やんか。お前人柄で言えんよなあ、うん、チョリさんと一緒やね。一緒やこの二人すごいですね。最悪や。よかったよかった。小宮山モノマネ選手権したね。ねえ、さあそれが先手小宮山でございます。常に笑いに貪欲な中西に対しこの一手。1番。はい。
それではお願いします。バラエティ班だが正直スタリは可愛い。いいえ。需要ないよ、可愛くても。そんなことないよね。そんなこと、いいかも。日頃からすごい意識してるんですよ、美意識を、うん、パンツがすごい可愛らしくて、うん、お尻が透けてるパンツ。いつそんな。あとお尻の、うん、ここになんか謎の穴が開いてる。攻めすぎやろそれ。でもやっぱこうバラエティでこうやっていきたいわけやろ。いやもちろん喋るのも大好きだし、うん、人が笑ってくれるの見ると嬉しいからやっちゃうんですけど、でもやってるけど見えないところで着てるのは可愛いよって。はぁ、あ、はぁ、あ、じゃない。はぁ、あ、ということで小宮山が、はい、大手ということでございます。どうしよう。じゃあもうぶっこみます。もう超聞きたい、これみんな聞きたいと思う。本当にやだ。何番でしょうか。2番。うわやば、これ怖い。私もこれ怖いよ。それではお願いします。はい。自分より可愛いメンバーとブスなメンバーをランキングしている。いいえ。そんなわけないやろ。お願い、そんなわけない。その中で自分は一番可愛い。ちょっと、ちょっと待って、これ超怖い。そうなの。みんな何番目だよ。まだ誰とか言わなくていいから、それやっぱこう私より上とか私より下っていうのは自分の中でランキングしてたりするわけ。ランキングっていうより、うん、なんか可愛いなって思うメンバーと、うん、別にそうでもないなって思う。めっちゃ笑いながら言われちゃう。やっぱ顔で決めてるの、それは。うん、顔というか存在が。存在。いや、すごいですね。さあ、両方大手がかかりました。やだ。じゃあ次、先手。これもうストレートっていうパターンあるよね。やだやだ、ね、マジでやだ。それだけは本当にやだ。それでは何番でいくんでしょうか。2番。あ、さあ、行きましょう。メンバーからブサイクといじられるが精神的に辛い。いいえ。めっちゃ辛いやん。早っ。めっちゃ辛いやん。ごめんね。かわいそう。ごめんねやね、ほんと。なんかチュリさんって番組だとなんかブスとか言われてもすごいなんか喜んでるけど、うん、なんか楽屋とかでブスって言われたら一瞬ちょっとなんかえって真顔になってから、うん、ブスじゃないですよみたいになるから、うん、あ、その真顔の瞬間実は傷ついてるのかなって。あー、よーってるね。さっきの元気どこ行ったの。テンション下がっちゃったよ。コミ結構普段いじってるつもりないんですけど、うん、なんか変顔、うん、かと思って、うん、なんで今変顔してるんですかとか言うと、うん、いや真顔だよみたいな言われちゃうから、うん、そういうの気に入らないのかなと思って。何その傷つくエピソード。これは言わせてください、はい、これは普通に私がお弁当食べてるとするじゃないですか。そしたらチョリさん変顔してますよって。普通に食べてるだけ。ねえ、ということでどうなることかと思いましたけども、はい、うん、小宮山の勝利でございます。